上草ってことなんで、ほんの少しなんだよ、ほんと前に言われる。それでは、オイラン道中のご説明を申し上げます。まず先頭は、テコマイでございます。この歴史は、江戸中期頃、芸者が出汁を先導するため男性風の寸法で登場したのが始まりでございます。続いて、金棒引きの男引き。金棒引きは、オイラン道中の先導役で、梅雨払いの役目をいたします。座ってくれ、座ってくれ。左手の提灯にご注目ください。提灯を後ろ向きに持っていますが、これには意味がございまして、後に続く人の足元を照らすために後ろ向きに持っているのです。タオボスさん、タオボスさん。次は太夫の名前が入った大きな提灯を持った男衆。この提灯は箱提灯といいまして、上下に丸い蓋のある提灯です。これは畳みますと中に収まることから箱提灯と申します。じゃあ時計の奥の方の下に。さて、この後ろは赤い小物を着たかわいいカムロでございます。カムロとは太夫さんの身の回りのお世話をする役目で、見習いの女の子たちです。そして男衆の肩を借りて、北方太夫の登場です。三本歯の高下駄を履いて、独特の歩き方、外八文字という足の運び方をしています。大きく外に八の字を描くような歩き方から外八文字と呼ばれています。対して京都島原では内八文字と申しまして、内側に八の字を描く歩き方でございます。江戸では外八文字、京都では内八文字と申します。太夫の後ろには大きな傘を持つ男衆、その後ろに続きますのは振袖新造でございます。振袖新造はカムロから大きくなりました女性たちです。振袖新造は格の高い俳優さんになることが約束された役で、主に俳優さんの身の回り全般をお世話する役でございます。以上が花魁道中一行の編成のご説明でございます。